塊でいきます。はい、はい、しばらく中央いきます。はい、はい、よろしいですか。映画セーラー服と機関銃卒業で星泉役を務めました橋本環奈です。本日は皆さん本当に立ち見が出るほどの超満員で、ご多忙な中お集まりいただき、本作の完成披露試写会に来てくださって本当にありがとうございます。そして武田さん、あの現場ではその橋本さんにいろいろアドバイスをされることも多かったというふうに聞いてますが、ぜひそういうエピソードなんかも教えてください。あの私もね、若い時はね、27歳の時にね、46歳の高倉健っていうね、20歳も離れた主役の人でね、あの映画デビューしたんですよね。でその高倉健っていう人がすごく気遣ってくれましてね、映画初出演の私に、なんかそういう あれを少しね、あのご恩返しで環奈さんにやっぱり渡していかないとね、あの健さんに申し訳ないから。彼女の場合は機関銃をぶっ放しながら、セリフを言ったりするんですね。で一番厄介なのはものすごい音のする機関銃を撃った後、ものすごいムーディーな声で快感って言わなきゃいけないんですよね、はい、それがこの映画の、まあ、いわゆるテーマだし柱になってる。だけど監督はその快感の一言が気に入らないみたいなんですよ。だけどその時にこの子の緊張っていうのがやっぱり映画じゃ絶対皆さんの見たい顔じゃないなと思ったから、監督の言ってることなんか全部忘れてやりたいようにやっていいんじゃねえのつって、それが一番大事なことなんじゃないかなっていう、なんかちょっと監督には失礼ですけど、橋本という女優さんをちょっとこう伸び伸び演技してもらいたいなと思って、そんなことを横合いからちょこっとね言ったんですけどね、そういうのって橋本環奈さんにとっても助けになったっていうか、その一言が。そうですね、本当にこう予告でもたくさん流れていた、いわば名シーンの、すごいシーンですよね、名ゼリフのところなんですけど、すごいその中でかやっぱりあのシーンをやっぱりみんなが成功させたいって気持ちが本当にたくさんあって、で監督はじめこう初監督の方だったりプロデューサーの皆さんだったりとかがもうたくさんアドバイスくださって、多分私は自分で気づいてないほどその頭で考えてたりとかすごいしてた時に、武田さんがもう好きにやっていいんだよっていう風に言ってくださって、それですごい、まあ、ちょっとリラックスできたというか、そのシーンをまっすぐにできて、最後のクランクアップの日に撮ったんですけど、機関銃のシーン、あの名シーンができたのかなと思います。2月3日は星泉組長こと橋本環奈さんの17歳の誕生日です。おめでとうございます。ものすごい機関銃のバースデーケーキが、多分これ世界で初めてだと、バースデーケーキに機関銃が思いっきりある。すごい、ちょっと見ていいですか。いいですよ。後ろから見えない。うわすごい、よくできてますね。それすごい、ありがとうございます。演技の方も歌の方ももっともっと頑張っていきたいと思います。皆さん応援よろしくお願いいたします。